ショートで行こう名列車、北海道ローカル線の顔、キハ54-500番台。キハ54は国鉄が経営が厳しくなることを分かっていた北海道と四国への置き土産として生み出したローカル線向け機動車です。0番台が四国22両、本題の北海道には500番台が29両投入されました。今の運用線区は宗谷本線や根室本線などの末端線区でかつては富良野線や留萌本線での運用もありました。車内は集団見合い式シートで座席には新幹線0系の廃車発生品が使われています。ローカル線向け車両ということで廃止される路線に入ることも多く、今年春の留萌本線ラストランにも使われていました。かつてとある北のローカル線に導入された際には導入から数ヶ月で路線ごと消えて転属になったという話もあります。新型 H100 が入れない宗谷本線名鎧北など高4限定運用が多いのでこれからもまだまだ残りそうです。ローカル線の旅を彩るキハ54にぜひ乗ってみてください。思い出や感想はコメント欄へ。ご視聴ありがとうございました。